闘団を標的とする大規模な包囲作戦が展開。はい、こんにちは、ビッグボーイです。バトルフィールドハードラインマルチ、今回はホットワイヤーモード、ベータにもあったホットワイヤーモードやっていきたいと思います。これは拠点が車となっていて、その指定された車に乗って一定スピードを出し続けることによって拠点としてポイントが加算されていくと、なんかハードラインから追加された画期的な、なんでね、スピーディーな旗取り戦というか、まあ、車の奪い合いというかな、破壊してもまたどんどん車はいろんなとこからリスポーンしていくので、運転が少ない。ここに入ろう。で、味方がエコーを取り捨てる、捨てるじゃないや、取るので、さあこの人に別のところに連れてってもらおう。あ、敵ヘリがいる。輸送ヘリを狙え。ノー、デルタ取りたい。やばい、敵来てる。待ってー、あー、くそ、バイクがいる。追いかけるぞ。さあ、デルタを追いかけるけど、バイク1台でどうにかなるだろうか。さあ、デルタがあっちにいるな。デルタがマップ外まで戻っちゃってるな。あ、そこにいた。味方が誰か湧いてくんないかな。運転手は何も持ってない。よいしょ。さあ、分隊の車が前方にいる。デルタが見えてこないな。待ってよ、他の落ちてる拠点があるな。それ取りに行こう。俺だ、いただき。さあ、スピードを上げる。曲も変えていこうか。よし、ホットワイヤー OK で、このままスピードを出し続けて敵をかいくぐりつつホットワイヤーボーナスを稼いでいくと。さあ、敵の車は来てるか。来てないで、今2拠点しか取れてないからどっか欲しいな。ブラボー落ちた。とりあえず僕はこのチャリを守ろう。さあ、今誰もいない。なんかバイ、なんか車がいるな、後ろに。なんだこいつ、やめろ、くそ。うわあ、ああ、かあ、こっちだ。どう、爆発した。メッセスキル。待って、これどこ走ってんだ。こっち行こう。曲変えていこうか。これでいこう。あ、まずい、ここ沈むのか。しまった、チャーリー捨てちゃった。待てよ、まだでも拠点落ちてる。さあ、どうしようかな。なんか撃たれてんな。よし、あー、まだいてない。なんか拠点がかなり落ちてるぞ。まだいた、今いない。さあ、どうしようかな。チャリ沈んじゃってるんだよな。ブラボー取りに行こうか。ブラボー、チャリー、デルタが取られてない。ブラボー遠いな。エコーがブラボーに向かってるな。で、味方がデルタ確保中。あ、ブラボー乗せてもらえますかね。誰か乗せてくれ。はい、任せなさい。おい、容疑者の車だ。え、容疑者の車が来てる。ほら、やばい、そっちから燃やしてきてる。そっちは撃てねえ。ノー、起爆装置。あ、でも敵も自爆しちゃってるな。ワイルドなやつがいる。で、ホットワイヤーモードリスポンが遅いので、待って、チャーリー、チャーリーブラボースルーしてる。降りて、
さあじゃああなたの手で乗せていただこう。おう。さあ敵が接近してるか。デルタとアルファがデッドヒートしてる。あ、デルタが落ちてった。今は誰も来てない。いいよ、味方だいぶ取れてる、拠点が。さあ逆転してる。結構点差が開いても逆転がすぐ可能なモードなので、もしくは歩兵戦闘が苦手ですとかそういう人はホットワイヤーモードでかなりスコアが稼げます。さあで、乗ってる人、同乗者はどんどんホットワイヤードライブモーダスが前方から敵。おーっと何をされた。あ、取られたかな。さあどうしよう、チャーリー脇だ。降りよう。よし。さあ前方から車。うわ、スナイパーに味方がやられた。一人やったけどやられた。さあまずいな、拠点がまた取られてるな。どうしようかな。チャーリー栄光取りに行く。じゃあ栄光に同乗しよう。さあ3拠点取られちゃってるな。逆転されちゃうぞ。敵のヘリも飛んでる。さあアルファいた。アルファを追うんだ、行こう。くそー、当たんねえ。行こう、もっと寄せてくれ。行こう、もっと寄せてくれ。なんか飛んできてる。あー、よし破壊。前方から車倒す。やばい、やられる。なあ、はちゃめちゃになってる。あ、警棒に撲殺されてる。さあどうしようかな。アルファーカーが放置されてるな。エコーカーに湧いてアルファカーに行こう。敵いる。うん、行っちゃった。アルファカーゲット乗せてもらえなかった。敵がそこにいた。その車に気をつけろ。あー、倒したけど引かれた。車両1台失ったわ。すごいなこれ。さあヘリがブラボーを追っている。チャーリーがエコーに行ってくれるかな。チャーリー脇してエコーに行ってくれ。いや曲がねいいよね。最後来た。ん、敵の車。さあエコーゲット。これはスポーツカーかな。さあ味方湧いた。さあ曲も変えていこうかな。味方ブラボーがすぐそこにあるぞ。乗りに行ってもいいぞ。よし。あ、前方から敵の車。あ、でもう一台。おらおらやれんだ、やれ。クソ、やられた。ぬっ、まずい、ちょっとこれはまずい、まずい。あさあ現在はチャーリーブラボー動いてる。デルタがエコーを取りに行ってるな。だけど、あ、行ってない。この人から降りよう。あ、降りれなかった。じゃあ、この人脇して、アルファカーを
やってる。どうしよう、することねえ。あ、誰かいたんだ。歩兵やろう。歩兵そっちか。歩兵二人いるな。やれなかった。あっぶねえ。柵破ってきた。もう一人歩兵いなかったが、どこ行った。さあ味方が優勢。車が落ちてない。敵の車がいる。容疑者は車の中だ。あ、歩兵いた。よし、いてててて、助けてくれ。どこ。ん、どこ。わかんない。逃げる。アルファ行っちゃってるな。車を見つけた。さあどうしよう、車を早くゲットしないとマラソンゲーになっちゃうから。なんか車、歩兵が歩いてるっていうことも少ないから、裏を取られないようにしなければ。デルタがそこにある。なんか撃たれてんな、エコー。車1台を確保。アシスト。じゃあ代わりにこれ乗ろう。 OK、 4拠点取れてる。ドアや完了。さあ味方の拠点の方からぐるっと回ってスコアを稼いでこう。敵のヘリがいるな。え、なんか音がすんな。あ、味方のブラボが後ろから来てる。よいしょ。ジャンプボーナスとかもあるんだ。さああとちょっと。オッケー。でまあね、こんな感じで、まあキルデス数はあんま気にせずにどんどん車を運転してスコアを稼いでいけるっていう、まあ気楽に遊べる、ね、ホットワイヤーモード面白いです。じゃあ今回はこんなところで、はい、ご視聴ありがとうございました。